ポタックです。ナナです。だからカビゴンですって言ってよ。違います。タちゃんです。ということで今日は何でしょうか。今日はポケカ福袋開封。よいしょ。ということでじゃあ並べていきます。はい。全5袋計1万円分の福袋を準備しました。で今回の福袋なんだけど、この福袋1袋につき5つのポケモンカードのパックが入ってます、はい、なんだけど結構古いやつとかも入ってるんだよね。うん、そうなの。先に言っておきたいんだけど、ポケモンカードって結構そのコレクションしてる人の中にも高いカードをコレクションしてる人とか、うん、古いカード、うん、裏側の古い旧柄のカードを集めてる人とか、まあそんないろんなコレクターっていうのもいるんだけど、実はちょっと俺らはなんか今までのパックをこう1パックずつちょっと持っておきたいなっていうのがあるんですよ。まあ記念にっていうか、まあコレクションとして。なんでちょっと今までのコレクションちょっとここにバッと並べてみます。はい、ということでこんな感じで集めてるわけですよ。オルタージェネシスとかダブルブレイズとか、こうタッグチームの時のパックとかもねあるんですよ、1個ずつ。でなんと今回こちらの福袋なんだけど、当たり枠ではハイクラスパックのウルトラシャイニー GX が出るらしい。あ、そう、うん、パックコレクターの人もねぜひ楽しめると思うんで最後までご覧ください。はい、ということで早速福袋開封していきましょう。レッツフリューニー。フリューニー。じゃあまずどれから開ける？これ、じゃあこうやって開けていくね。はい、じゃあ1個ずつ取り出していきましょう。1個目。はい、じゃん。おー、ポケモン GO ですかね。1個目ポケモン GO でした。これはね、まあ7は輝く EV 欲しがってるから、そう、ワンチャンね。そう、じゃあさあ2つ目いきましょう。ドン。何？連撃一撃マスター。一撃マスター、これ持ってないわ。持ってない、嬉しい。うわー、これ新しいコレクションです。これ嬉しいね、一撃マスター。これはあの連撃マスターと同時発売されたやつですね。あ、過去にもあるんだね、同時発売。そうタイムゲイザー、スペースジャグラーとか、あとスカーレット EX、 バイオレット EX みたいな感じのパックですね。いきます。はい、せーの、ドン。お、え、おお、ジンライスパークね。一瞬あれだと思った俺、バイオレット EX 入ってるわけないのに。入ってるわけないね、うん、ちなみにこれはね、あの1月に注文した福袋なんで、まだ診断が発売される前に作られたものです。じゃあ4パック目。はい、せーの、ドン。あー、これはタイムゲイザー。なるほどね、タイムゲイザー、はいはい。じゃあラストいけます。ラスト1つ、せーの、ドン。ん？ダークファンタズマ。一撃マスターとジンライスパークが多分今回のこの福袋の当たりみたいな感じなのかな、うんうん。なるほど、でもまあいいんじゃね、全然全然いいね。うん、2つ目の福袋は俺が開けますね。はい、うわ、シャイニースター GX とかなんか持ってないやつ欲しいわ。ね、シャイニースター GX じゃねえ、ウルトラシャイニーだ。まず1つ目はこちらです。じゃん。お、ナイトユニゾン。ナイトユニゾン、これは多分前に開けた時に出てきたやつなんだけど、めっちゃレアなパックなんで当たりですね。当たり順に並べてく。次いきますね、うん、こちら。え？え？ソード V。 初めて見た。これは嬉しいわ。ソード持ってない。持ってない、うん、え、これ持ってる。これは前に TikTok で開けた時に出たやつですね。じゃあこうだね。どれがレアか分かんなくなるよね。全部レアだもん、うちにとっては。ここは持ってる、ここは持ってない。そうこれはいっぱいある。そう、なるほどね、そういう分け方でいきましょう。じゃあ3つ目ですかね、いきましょう。こちらダークファンタズマですかね。はい、ダークファンタズマさんはこれは入ってますね。お前カード敬ってんの。ダークファンタズマさんは確かにダークファンタズマさんはね、あの結構たくさんいらっしゃる方たちでね。そう、 いっぱいいるんで、はい、じゃあいきますよ。あと2個ありますね。あ、4つ目こちらんだよ。あ、ゴーはポケモンゴーさん。嬉しいです、私、うん、イーブやってるんでこれ全部もらいます。そうね、じゃあいきます、最後こちらです。ドン。おお、バトルリージョン。あー、はいはいはい。これはね、一応人気なかったパックではあるけど、多分もうすぐ在庫なくなってくんじゃないですかね。いや、なくなってくるよ。結構これからはもうちょっと価値上がるんじゃないかな。はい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 。さあ、では行きますか、ナナさん。行かせていただきます。はい、行きます。なんかいいの出てほしいね。一袋目、ストン。あ、はいはい、バトルリージョン。まあまあまあ、まあ、かぶりが出ちゃうのはしょうがないよね。しょうがない、行けます、ストン。お、おお、スターバース。うわ、これは久々に見ました、うん、スターバース。これはちょっといいやつなんじゃないですか。そうだね、行、うん、きます。はい、ドン。え、ナイトユニゾン。あー、ナイトユニゾン。これってさ、なんかめっちゃあるね。古いパックだから当たりだと思うんだけどさ、ね、昔は人気なかったパックなのかな。そうなのかな。4袋目、はい、ドン。あ、逆タイムゲイザーです、ね、タイムゲイザー。ラストいきます、はい、ドン。あ、ゴーさんです、ゴーさん。
ゴーさんがやっぱ一番ゴーさんすごいですね。何ゴーさんって億千万億千万の胸騒ぎ。ツッコミ不在なの辛いんだけど。ね、なんか言えよ。頭働いてないっしょ皆さん。ちょっと寝起きなんすよ実は。何のツッコミ入れんのだって。え、それは郷ひろみだって。そうつまんな。わかるでしょうよしまちゃん。それ綾野郷。いいね。いいよ、その調子その調子。誰がミウ404のネタわかんで。さあ行きますよ、はい、まずは、こちら、はい、あ、ゴーさん。もうこいつ決まりで出てくんじゃないの、確定じゃん。ありがたいですね、私は。だって 100% 封入率だよ、ポケモン GO。 確かに、本当だ。いきますよ。せーの、はい。おミラクルツイン、これは持ってないわ、ガチで嬉しい。ミラクルツイン、これ今もう結構レアだよ。すごいね。うん、持ってないやつです。ありがとうございます。ありがとうございます。まあそろそろね、ダークファンタズマぐらい来ると思うんでね、いきますよ、せーの、はい。あーすごい。じゃあ、まあそうだよね、うん、これも封入率高いね。結構高いね。結構高いな。カタカナでテロップ出てたからね今。結構高いね。さあ行きましょう、ドン。ん、あ、人雷スパーク。お、人雷スパーク、これも結構いいやつだね。結構あるね。なんかさ、これさ、開けてくとわかるけどさ、ここ当たりなんだよね、本当に出ないやつっていうか。これ普通に今売ってないもんね。売ってないです。売ってないもんね。作られてもいないんじゃない。え、こっちももはや売ってないもんね今。今ね、本当にどこもね、ポケモンカード売ってない、人気すぎて。さあ行きますよ、ドン。おタイムゲイザー。チャンネル登録してね。さあ残すところ一袋。私です。これで1万円になります。こっちには開けさせません。はい、どうぞどうぞ。いきます。はい、ドン。おタイムゲイザー。これね、ポケモン GO 出てきたらあの出席率 100% なんですよ。あ、でもこの子にも GO さん入ってますよ、はい、なるほど。いきます。はい、一袋目、ドン。お、ダークファンタズマですね。あれこれ外れかな。あと3パックですね。いきましょう、せーの、ドン。うお、あ、ゴーさん出席率 100%、 優等生だ。優等生です。あ、素晴らしいですね。拍手拍手。4袋目、はい、ドン。ダークオーダー。ダークオーダーは初めましてですか。これはね、コレクションにあります。初めまして。初めましてじゃないって、あるんだって。あるけど嬉しい。これはレアです、かなり。ラストいきますね。さあ、すごいの当ててくれ。せーの、ドン。あー、バトルリージョン。ということで、福袋2000円5袋。はい。1万円分が開封終わりました。1万円高いのかな。定価とかで考えない方がいい、もう。あ、そうね。ポケカ好きじゃない人たちは、やっぱ、高って思うかもしれないけど、あの、定価とかのベースで考えないでください。もう今、売ってないものなんで、この辺は。ただ、これね、開けちゃうと価値ガクッと下がります。うんうん、うん。なんで、開封しません、これは。こっちは。パックのコレクションとしてね。こっちは？それはもう開けたい時にでも開けてください。これ私もらっていいですか？あ、どうぞどうぞ。じゃあもらえます。はい。で、多分一番今レアなやつはこれミラクルツイン。まあ今メルカリでちょっとミラクルツイン見てみたんだけど、1パックで700円とか800円って感じですね。まあ、高いよね、普通に。1パックでだから。しかもこれあの拡張パックだからさ。100いくらとか、ね、180円なんで普通がもうそのぐらいなんで、結構この辺はレアなんじゃないですか。はい、ということで、まあこんな感じのね、福袋だったんで、あの、はい、俺的には大満足です。他にもね、ポケカのオリパ開封してる動画とか、パックを開封してる動画、たくさん出てるんでね、ポケカ好きな方はぜひ、YouTube のチャンネル登録、よろしくお願いします。お願いします。そして、TikTok と Twitter のフォローもよろしくお願いします。はい、ということで、また次回の動画でお会いしましょう。バイバーイ。バイバーイ。